どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、以前紹介した60センチクリプトコリネオンリー水槽の動画を見ていただけたでしょうか？まだ見ていない方は概要欄に再生リストを貼っておきますので、ぜひそちらから見てやってください。未だかつてない尖った水槽として立ち上げ始めたこのクリプトのみの水槽、最初の出だしこそ良かったものの、1ヶ月が過ぎてからとんでもなく大変なことになっています。前回の動画を見ていただけた方ならご存知の通り、急速にクリプトが溶けるという現象が発生し、その対応に追われているところです。毎日観察は怠っていなかったんですが、小さな変化に気づけなかったのは痛恨のミスですね。溶けは流木の周辺全域にわたって広がっており、大量の冠水を伴いながら、溶けた葉が健康な葉に触れないように一枚一枚葉を確認しながらプロホースで吸い取っていきました。この溶けに関してはネットで語られている通り、溶けた葉が他の葉に触れることで伝播しているようです。正直全ては処理しきれませんが、前回の動画では水槽の水を全て変えるレベルでプロホースで吸い取って、大体の溶けた葉は処理できたと思います。そこからどうなったのか、今回は根掘り葉掘り紹介していきます。果たして復活の兆しはあるのでしょうか？というわけで、溶けが発覚してから葉を処理した翌日の映像がこちら。だいぶ悲惨なことになってますね。ご覧の通り、流木周辺のクリプトは壊滅状態です。一応茎が残ってるものもあるんですが、正直根元付近から溶けてるので復活するのかは謎。そして葉がないのに茎の溶けてる部分が残っているのも、他のクリプトに影響を与える一因になってる気がします。上から見るとこんな感じ。あんなにモサモサになっていた水系が見る影もなく、ハゲハゲのスッカスカです。中央やや右寄りの流木の奥に植栽していたクリプトコリネアクセルロディは完全に消え去りました。組織培養1カップ丸々消失はあまりにも悲しい。そして溶けが始まった元凶と思われるクリプトコリネウェンティーグリーンもこの通り、左側の数株を残し完全に消滅しました。ただよく観察してみると、溶けの前兆っぽい葉の状態をしているので、これも遠からぬ未来に溶けることは確定してますね。一番奥に植栽しているテープ状のクリプトであるトンキネンシスは問題なさそうに見えますが、しっかり溶けてます。単に他のクリプトと違い、テープ状なので溶けてるのが目立たないだけです。そしてなぜか左側のクリプトは無事なんですよね。これは水流の影響で溶けの原因である溶けた葉がこちらには飛散していないからかもしれませんが、原因は不明。たまたま左に植栽したクリプトが溶けにくい種類というのも考えられます。水槽上部から近くを撮影するとこんな感じ。もう怪しい葉のオンパレードです。パッと見問題ないように見えるものが多いですが、少しでもセロテープのように透けている箇所があれば溶けます。期待値 100% の確定演出です。おまけにその葉に隣接しているものも漏れなく溶けます。マジで恐ろしいです。ウェンティーブラウンもこの通り、せっかく密度高かったのにスッカスカです。全体像はこんな感じ。だいぶひどいですね。そこからまた1日経過した状態がこちら。完全に進行してます。溶けた葉に隣接していたものからどんどん溶けていってます。無事だと思っていたところが次々に溶けていく様はもはや地獄です。正直溶けが始まってからのこの水槽は毎日毎日見るのが嫌になってました。撮影するのも嫌だったんですが、映像に残さないわけにもいかないので気合を入れつつ撮影しています。ちなみに右側に植栽しているクリプトは、手前からウェンティ月光、ウェンティミオヤ、ペッチーです。特に一番密度高く植栽していたペッチーは大打撃を受けており、ご覧のように植栽した半分くらいが溶けています。逆に半分も溶けてしまったというよりは、このまま半分で済んでほしいというネガティブ思考に陥るくらいの状態。
ウェンティミオやゲッコウは中央からやや前傾に植栽しているのでまだマシではありますが、それでもペッチーと同じ範囲がダメになってます。ウェンティブラウンはというとパッと見問題なさそうに見えますが、根元から溶けが進行しています。どんどんスカスカになっていきますね。ご覧のウェンティゲッコウのように毎日毎日せっせと溶けた葉を回収しているにもかかわらず、翌日にはこんな風にスケスケになっている葉が大量生産されています。いたじごっことはこのことですね。そしてウェンティグリーンの方はこの通り、白点演出が発生していたのでそりゃそうだという感じではあるんですが、順調に進行しています。おまけに最悪なのが、この隣に植えていたクリプトコリネフラミンゴにもトゲが進行し始めたことです。これは2500円かけてわざわざ追加で植栽したもので、株数も5株と超貴重です。それが溶け始めたということはそういうことです。ちなみに前傾に植栽しているクリプトコリネルーケンスとパルバはこの状況下でまさかの全くの無傷です。特に溶けている葉の近くに植栽しているルーケンスは何かしらのダメージが及ぶものと思っていたんですが、なかなかにタフなようです。どちらも葉が小型で結構しっかりしている印象なので、溶けには強いのかもしれません。だいたい溶けが進行しているクリプトは葉が幅広でなおかつ柔らかいものが多い気がします。そんな感じで溶け始めから3日目にしてすでに壊滅的打撃を受けているんですが、目を背けていてもそのまま溶ける一方なので、今日も今日とて溶けた葉を取り除いていきます。ピンセットを使いつつプロホースで吸い出しているんですが、溶けているものと溶けていないものの区別がつきづらく、作業は困難を極めます。そして水流に乗って他の場所に飛散し、周囲のクリプトの足元に沈殿している溶けた葉の残骸も回収していきます。これを怠るとマジで終わります。クソみたいに地道で気が遠くなる作業ですが、頑張ってやります。ご覧の通り無傷っぽかった奥の陶器粘質も至る所で溶けが起こっています。続いては問題の右側も吸い取っていきます。1日でこれだけ溶けが進行するってやばいですよね。初動の対応をミスると本当に終わります。なんかよくクリプトは溶けても茎が残っていればまた生えてくるから気にしなくていいって書かれてる記事がありますが、生えてくるのがいつになるのかって全く書いてないんですよ。そもそも本当に生えてくる保証もないですし、すべて溶けたまっさらなソイルのみの水系を眺めながら、いつ生えてくるかもわからないクリプトを辛抱強く待つとか耐えられません。おまけにようやく軌道に乗り始めた時に溶け出したのでショックも倍増です。これは経験してみないとわからない悲しさですね。こんな感じでピンセットでかき混ぜながらプロホースで吸い取ります。そのままプロホースで吸い取ろうとすると根ごと取れるやつが多いんですよね。どうしてもピンセットで漁ると吸い切れない残骸が待ってしまうんですが、後で念入りに吸い取ります。というわけで作業が終了した状態がこちら。右側ひどすぎでしょ。隕石でも落ちたのかと思われるくらい剥げてます。当初は右奥のペッチが一番ひどいと思われていましたが、こうやってみると中央から手前のゲッコウとミオヤも大概です。ゲッコウに至ってはもう数株しか残ってません。しかもこれ正面で見てるから奥側は隠れて見えないだけで悲惨なことになってますからね。上から見た状態がこちら。依然として左側は割とマシです。そして元凶であるウェンティグリーンは最終的に全ての葉を切り落としました。葉がでかい分他のクリプトに与える影響も大きく、見た感じ遅かれ早かれ溶ける状態になってましたからね。アクセルロディが植えられていたやや右寄りの奥は焦土と化しています。右側は先ほど見た通りなんですが、中央手前に植えてあるウェンティブラウンは右側から徐々に侵食され、そのボリュームをどんどん落としていっている状態です。一番右の葉も溶ける前兆が起きてますね。そんな感じでせっかく植栽したクリプトが超溶けてます。というわけでそこから3日が経過した状態がこちら。パッと見何も変わりないように見えます。ライトスクリーンのせいで水槽内全体が暗く映って見えづらいですが、皆さんはどこが溶けているかわかりますでしょうか。
左端から見渡していきますが、やはりルーケンスとパルバは無傷です。ウェンティ・ブラウンもこうやって見るとそこまで時計が進行しているようには見えません。右手前の月光も大半がやられましたが、残っている株はなんとか持ちこたえてます。ではどこが溶けているのか、正解はこちら、クリプトコリネペッチーでした。見てください、この悲惨な状態を。もともと綺麗な茶色だった葉が何の作用か緑色になってドロドロのグズグズに溶けています。あまりにもひどい。上から見るとこんな感じで、明らかにペッチーだけ狙い撃ちされたかのようになってます。ちなみにフラミンゴもやばいです。おそらくこれも全溶けでしょうね。奥のトンキネンシスも足元から徐々に蝕まれております。というわけで今日も今日とて意味のない吸い出し作業をやっていきます。ここまで溶けてくれると逆に回収がしやすいですね。ありがたいです。こんな感じでプロホースで撫でるだけであらかた吸い込まれてくれます。いやー気持ちいいですね。もちろん奥側の底床にも残骸が降りかかっているので、そちらも吸い出していきます。もうここまで来ると正直疲れてしまって、今一番再生するのが難しく、他に影響を与えるであろうペッチーは残った数株も全てカットしました。また翌日に溶けてるの見るのきついですからね。この一連の経験で確実に残っているものも溶けるのが分かってたんで、先手を打った形です。というわけでいかがだったでしょうか。毎日の溶け吸い出し作業も虚しく、大半のクリプトが消え失せました。正直この水槽に対するモチベが保てるか疑問ですね。まあ放っておいておけば新しく生えてくるやつは生えてくると思うんで放置しててもいいんですが、そこからしっかり生えてくるまでどれぐらいかかるのか、そもそもちゃんと生えてくるのかすら見当がつきません。だいたい映像ではさらっと流している毎日の吸い出し作業も毎回1時間以上かけてやってましたからね。これ以上溶けが広がらないようにという思いで、見たくない溶けと向き合って作業してきたにもかかわらずこれだと気持ちが折れちゃいます。ここまで来ると溶けるやつはだいたい溶け切ってしまったので、ここからは増えていくだけかもしれません。知らんけど。そんな感じでこの水槽の今後が気になる方はぜひチャンネル登録してお待ちください。というわけで今回はここまで。 Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。